第19号割り物2発上り小花付三重芯クリスタル魅惑の輝き上り曲付紅白百花の賑わい東京都株式会社細谷エンタープライズ煙が曲がってから一番最初に撮るところなんで朝だいぶ煙臭いな。煙が晴れ創造ます花火お江戸にGO開局デジタルスカイツリー実証はどこなんですか？トイレないですよね。あ、トイレじゃないですよ。